直流発電機の並列運転ですけど、これは変圧器のね、並列運転とほぼ一緒ですわ。基本内部抵抗に、云々されるということですね。今、A と B の発電機ありましてね。で、A の方の、有機電力が 112V。から、こちらの内部抵抗が 0.06 オームですね。それから、EB の方はね、RB も、IB も全然分かってないんですね。で、負荷が100アンペアことなんで、こっちで60アンペア供給してますんで、こっちはもう40アンペアの分かりますわな。はい。なまずは、ここのですね、ここ出力ですね。出力は112V からですね、この内部抵抗のドロップを引いたものですね。これ、108.4V になります。で、B の方もですね、出力電圧は一緒でないとダメですよね。はい。で、ここの有機電力ですね。それから、40RB ですね。いわゆる、内部抵抗のドロップを引いたもんですね。それが 108.4V でないといかん。でもこれね、1,2,3,4,5 全部の数値を当てはめないかんなんですけどね。まあ、それで1番はですね、IA の方がですね、IB より大きいですから。ということは、RB の方が、内部抵抗大きいですからね。これはもう1番は違うということですね。から2番、3番、4番がずっとこう当てはめてね、計算していきます。5番ですね。5番が 108.4V なので、一緒になりますんで、これが正解と。